死ねるか。イタチの生きた意味をこんなところで。俺は。許せサスケ。また今度だ。怪我はねえかよ。ビビリ君、お前は弱い。よう、ウスラトンカチ。友達だ。仲間一人救えねえやつ、ほかげになんてなれるかよ。これで最後だ。あいつにとってお前の命は里よりも重かったのだ。我々は木の葉を潰す。俺はお前をずっと愛している。本当の里を作る。本当の影を示すまで。俺は。邪魔すんなっつってんだろ。うちはサスケんとこに行きてんだよ。邪魔するなって言われてもね、マダラ様に誰も通すなって命令されてんだよね、僕ら。それにサスケだっけ、言っても無駄だと思うよ。もう死んでるって。てめえ。カリンのあの慌てよ、サスケ君に何かあったことは間違いないよね。サルトビ先生、私たちで奴をやります。あなたたち、絶腕任せたわよ。なんすかいきなり。どいてもらいましょうか。君たち僕を倒して先に行くつもりか。無理無理、そんなことさせないって。マダラ様の命令は絶対だし、もし守らなかったらどんなお仕置きされるか分かったもんじゃないよ。マダラと私、どちらが恐ろしいか教えてあげないとね。おろしまね、わしを死に追いやった思いがまさか共闘することになるとは。生き残りと開墾の情はあるが、同時に喜びを感じる自分がいる。やはりわしは甘いのじゃろうな。こっちかな。時間があればいろいろと調べてみたいものだ。そういうところは変わらんの。知らないものを調べたいというのは人間にもともと備わっている性質です。私はその欲求が他の人よりほんの少し大きいだけ。ほんの少しか。まあ今はやめておきましょう。今の私にも彼以上に観察したい対象がいるのですから。なんだ
やっぱり大したことない。どいてもらいましょうか。君たち僕を倒して先に行くつもりっすか。無理無理、そんなことさせないって。マダラ様の命令は絶対だし、もし守らなかったらどんなお仕置きされるか分かったもんじゃないよ。マダラと私、どちらが恐ろしいか教えてあげないとね。オロジマル、わしを死に追いやったお前とまさか共存することになるとは。憤りと快感の面はあるが、同時に喜びを感じる自分がいる。やはりわしは甘いのじゃろうな。とはいえ、見れば見るほど面白い体をしているわね。時間があれば、一人で調べてみたいものだけど。そういうところは変わらんの。知らないものを調べたいところだけど、人間にもともと備わっている性質が、私はその欲望が他の人よりほんの少し大きいだけ。少しか。まあ、今はやめておきましょう。今の私に彼以上に観察したい対象がいるのですかね。あれ、おかしいな。なんか押されちゃってる？気のせい？気のせいなんかじゃないわ。あなたはもうじき死ぬ。死ぬって言われてもね。感覚なんだかよくわからないんだ。その体でも恐怖を感じるでしょう。おしまいよ。ソロモジョ。さあ、さ。いてて。あとはわしに任せよ。ではよろしく。サスケ！誰だてめえ。サスケに何してやがる。なるほど、あなただったのね、カブト。ここへ急ぐ一行を感知してましたが、やはりオロチマル様でしたか。は？こいつがカブト。ここに何をしに来られたんです。あなたこそ。つうか、サスケに何してやがる。さっさとどきやがれ。落ち着きなさい、カリン。よくサスケ君を感知してみなさい。感知っつってもあいつ。サスケのチャクラを感じる。なんで。僕はもう今までの僕じゃない。サスケ君に危害を加える気もない。じゃあカブト、あんたがサスケを。そう、僕の医療忍術と研究し尽くした柱間細胞を使って彼は一命をどうにか取り留めたんだ。サスケ、よかった。しかしカブト、あなたがここにいるということはイタチのイザナミの術を解いたってことだけど。そうです、僕は自分を認めず何者かもわからないでいた。でもイタチはイザナミを使って僕に気づかせてくれた。僕は他でもないカブトなんだと。イタチは君を死んでも守りたいと願っていた。その願いを決して無駄にはしない。そしてそれが今の僕の願いなんだ。
オロチマル様、カブトさんの考えを変えたそのイザナミって術はどんな術なんすか？イザナミはウチハに伝わる道術の一つ。一度術にはまってしまったら、その考え、いや心を入れ替えねば決して抜け出すことはできない。過ちを認めるまで永遠に同じ出来事をループすることになるのよ。僕はずっと間違っていた。自分以外の何かになり変わることで何でもなせると妄信していた。でもそれが過ちであることをイタチは教えてくれた。己の失敗に怯え、それを認めることから逃げているだけだと。だからといってすぐに認められるわけがない。何度も何度も何度もループを繰り返した。僕こそが完璧なんだ。わからないのか？お前は決して完璧ではない。ウチハイタチ！このルートから逃れる術はあるはず。今の僕はイタチ以上の存在。解けないものがない。さあ行け。さあやれやれ。無駄だと。こっちだ。おっと、先方、襲撃の術。オロチマル様になり代わり完璧な存在になった。無駄だというのに。なぜ己に出せばいい。それが僕の力だ。その通り、間違いなどなかった。ダメだ。何をやっても状況は変わらない。前に戦った時と同じだ。無駄だというのに。おっと、こっちだ。おっ、先方、おっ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 、この力。君を倒せばこんなループ。いや、違う。何度も何度も。勝った。いや、まさか。これもループなのか。先方、無期転生。見てるだろう、この力。僕は一体。倒したはずなのにまたループか。何が間違っている。僕は完璧なはずだ。わからないのか？お前は決して完璧ではない。完璧である僕が僕なら、完璧でない僕は僕ではない。じゃあ今の僕は何だ？何度もループするにつれ、僕の精神は摩耗していた。考えがまとまらず、自信も消えうせ。わからない。僕は様々な記憶が体の中から消えていくようだった。だけど
どうしても消えない記憶があったんだ。それは幼い僕に本当の安らぎを与えてくれた記憶だった。あの時、あの場所で僕は確かに兜として存在していた。どんなに姿形が変わってもあの時の記憶は変わらない。そして名前も変わることはない。僕は僕のままで、ずっと昔から兜のままだった。そんな単純なことが僕は分からなくなって、そして自分に他人を上塗りしていたんだ。それがやっと分かった時、そこで解放されたというわけね。そう。いい風じゃない。